スイス南部クランモンタナのスキーリゾートにあるバーで1日未明に起きた火災では、これまでに40人が死亡、119人が負傷しました。捜査当局は2日、店内で使われていたシャンパンボトルの口に立てた花火が天井に近づきすぎたことで引火した可能性があると発表しました。炎は瞬く間に燃え広がり、濃い煙が充満し、店内から逃げ出すことが困難になったとみられていて、捜査当局は消火設備や避難経路の確保など店の安全対策に問題がなかったか調べるとしています。